そろそろ時間ね。今日の練習はここまでにしましょう。よし、お疲れ。お疲れ様でした。ようやくセットリストも決まったし、あとは練習あるのみだね。ええ、あとは新曲の方向性さえ決まれば。なかなか難しいよね。フェスのステージでこの先の私たちがやるべき曲。そうね、歌詞の方からもアプローチをしてみたいと思っているのだけれど、なかなかうまくいかないわ。ここで焦ってもきっといいものは生まれないはずです。もう少し考えてみましょう。そうね、焦って中途半端な結論を出すことだけは避けたい。それにこの歌詞に関しては5人揃って納得のいくものにしたい。うん、私たちは5人でロゼリアだからね。超超超かっこいい曲になるといいな。アコももっと言葉にできるように頑張ってみよっと。一緒に考えてみよう。私ももう少し考えてみます。宇田川さん、言語化に困ったら私も手伝うわ。さよ頼もしい。みんみん、さよさん、ありがとう。何か思いついたら伝えるね。それではおのおの考えてくるということで、片付けて帰りましょう。はーい、私は次の予約してきます。新曲の方向性か。この先の私たちの目印になるような曲がいいよね。でもフェスが終わった後どうなってるかはやっぱりまだわからないし、進む道が見えないことへの不安とか、それでも歩いていこうって気持ちはこれまでも歌にしてきたよね。ユキの？ん？何かしら。ちょっと、ずっとユキナに話しかけてたんだけど。ごめんなさい、フェスで歌う新曲のことを考えていたわ。それは私も同じ。振り返っていたの、これまでの自分を。前、あなたが歌にした小さな頃、歌が好きだった私。お父さんの挫折を知って音楽への向き合い方がいびつになった私。ロゼリアとして5人で活動してきた私。私にはずっと歌しかないと思っていたわ。歌うことしかできないと。その気持ちは今もそう？歌への後ろ向きな思いはもうない。それでも私は歌うことしかできないと思っている。歌を歌っている時が一番自分らしいと思うわ。だからこそ私がロゼリアとしてやるべきことは誇りを持って歌うことだけど、それじゃこれまでと変わらないわ。そこからもう一歩前に進んだものが欲しいわね。もっとこれまでにない思いを乗せた歌が歌いたい。ルルー、これまでにない歌。リサ？ああ、なんかこういうなんでもない鼻歌から何か生まれないかな、的な？怒った？怒ってはいないけれど、もう少し真剣に考えてほしいわ。ごめん、和ませようと思って。とりあえず、私ももっと考えてみるよ。これまでにない思いってやつ。またみんなで相談してみよう。ええ、そうしましょう。これまでにない思い。それは一体どういうものなのかしら。想像が及ばない思いを形にすることは本当に難しいわね。でも、やるしかない。まだ見ぬ私たちにふさわしい曲を作らなければ。